皆さんこんにちは。私の名前はうんこさんよ。新着にちゃんニュースのコーナーだ、うんこ。はい、今日のテーマはね、24歳の男が36歳のお姉さんに告白した結果っていうお話ね。はい、このね、24歳の男は36歳のね、女のことが好きで告白したんだって。そうなんだけど、そのお姉さんから振られてしまったのよ。はい、でね、その振られた理由は、告白は嬉しいけど若すぎて恥ずかしいんだって。でね、ネットの意見を見てみる、うんこよ。女は頼りがいのある男性を選ぶ。お前が30の時、相手は42、35の時は47やぞ、ええんか。年は言い訳やろ、単純にタイプじゃなかったんやで。とね、まあいろいろ意見が書いてあるわ。なんでみんな関西弁なのかがちょっと気になる、うんこけど。まあね、年上のお姉さんが好みっていう男の人はいるわよね。例えばね、クレヨンしんちゃんのね、野原しんのすけも、七子お姉さんが好きよね。まあ私はね、うんこだから、まあ恋とかはあんまりしないわね。まあ昔ね、同じうんちの男と付き合ってたけどね、あいつは、全然役に立たないから別れてやったわ。うん。ということでね、皆さんも恋愛しましょう、うんこ。はい、それでは、新茶きみちゃんニュースのコーナーでした。バイバイだ、うんこ。ブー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 。ブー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 。